ゴキブリや。そして腐った株に。何原人ですかね。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。ちょっと最初めっちゃ綺麗なところってなっとったのに、だんだんとね、狂気じみた部分が出てくる。何これ、セミの抜け殻。何が止まっとんかと思った一瞬。何これ、かき氷、オレンジのかき氷。いいねいいね。私もこのね、かき氷のマシーンね、この間ゲットしたんやけど、どこに飾ろうかなって思った。やっぱ屋台よね。ただ屋台を今後どこに置こうかなってめっちゃ思いよんよね。ん、ここは何か、発電所。すごい。あ、なるほどね。なんかこういっぱい電柱並べたらああいう感じにできるんか。ひっそりと平和な感じで。あ、これ模型な。へえ。表から見たらなんか違う感じに見えるわけっすね。そして、あ、なんかお墓が並んである。そして周りには菊の花。あ、ちゃんとそれぞれの前にもなんか菊が備えられとんやね。ちゃんと一輪挿しに入れられて。ほうほう。え、なんか血が落ちてない、これ。ほら、血が。え、ちょっと待って。見えた。あっこにね、ほら顔があるんだけど。何これ、誰。なんか周りにお札みたいなのあるよね。何これ。え、怖い。なのにこのね、村全体はやっぱすごいのんびりとした音楽かかっとるけん。びっくり。なんか家をこういうね、神社みたいな感じに見せるっていうのがすごいな。じゃあちょっと入ってみましょうか。お邪魔します。え、暗くないっすか。おお、なんかここはもう入って速攻おどろおどろしい感じなんですけど、すごくシーンとしていらっしゃる。何か怪しげな儀式が行われてたりとかします。お、お葬式。なんかこういう感じの場所、村の時にも見たことがある。誰なんだろう、誰のお葬式なんだろう。とりあえず、ここで。あ、よかった。何もない。とりあえずね、ホラー村、これ島か。は必ず、いろいろキョロキョロといろんな方向を見ていかなければ。誰かのお葬式が行われてるね。お、あ、でも奥は普通な感じ。ね、普通の神社って感じやね。ふんふん。なるほど。こんな感じで。すごい。え、これスピーカー？へぇ、貝のスピーカーや。そんなんあるんよね。これってもしかしてクッションとかかな？あ、やっぱり。へぇ。なんかもうね、家具自体見たことないものがいっぱいあるけん。何を見立てとんかも。いまいち。はい、そして、右側の部屋へ。なんか手出てんだけど。ん？ムカデが出てきている。待って。ね、誰かお墓から復活してるよ。なんか、真ん中のお墓動いてますけど。誰よ。何これ？骸骨。え？え？なんかお墓の後ろに体がある。血出てるし。ほら、こっちも。なに。なんかこういうね、角度変えんとわからんような仕掛けめっちゃビビるんやけど。なに。そして、何ここ、なんか全体的に怖いんだけど。2階があるのかどうか、階段も見えねえ。ここは、誰？え、さっきさ、左の部屋、女の人やったよね。旦那さんか何か？別の人？でも横なんかもうすでに他の女の人かなんかおるよね。
え、どういう状況なんやろ。でもなんか宴会が行われ、宴会でもお線香ん、何、何の儀式ですか。ん、別に何も。え、これもしかしてあれ、死んだ人と結婚させられよるってことかな。あの左の女の人とは関係なく、え、待って待って待って、血ついてるよこれ。ほら多分これ、この女の人がさ、死んだ人と結婚させられるんじゃない、なんかそういう風習あるって聞いたことあるけど、なんか結婚できんまんま死んだ人をなんか嘆いて、親族がなんか死んだ自分のとこのね、息子とかと生きてる女の人を結婚させるとか。ほい、そして地下へ。何これ、めっちゃなんか手形があるんやけど、しかもなんか超パネルいっぱいあるけど、お面超パネルいっぱいあるんやけど、なんかさ、なんかありそうじゃない。あ、いや、大腸ぶー、びっくりした。ろうそく、ろうそくと菊の花、そしてなんか、なんか手、え、なんかこの絵から人出てきおらん。え、これあれかな、左側におった人、あのお葬式あげられよった人か。なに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 、外に出てこようとしよりよ。え、てかこれもしかしてなんか儀式とかじゃないよね、呼び出す儀式的な。で、これ徐々に入り口に近づいてきよるってことかな。手があった、待って、こっちやった。へえ、やっぱ和風ホラーめっちゃ怖いよね。恐ろしいや。この奥はなんかあるんだろうか。あ、すごい、なんか、え、なんか地形がすごいな。そしてやっぱりあるのねやっぱりスズランあるんすね。絶対私そんな島の評価最高にできんねやけど。なんかこの中にさ、あ、え、どっから降りるの。あ、こっから降りるのか。ほうほうほう、一周してしまったで。なんか隠されたお家があるんだけど、遺跡みたいな。これ何、なんか床のガザガザしたやつ。お邪魔します。ん、何ここ、ここは未開の地下。何これ、何これ、何これ、え、これ何、ゴキブリ、ゴキブリや。そして腐った株に、な、何原人ですかね。なんか太古の、すごいな、遺跡やね。へえ、そういう感じ。なんか葉っぱのお面が飾ってある。え？え、これは、何？なんか女の人ばっかり殺されとる。しかも結構なんか、お金持ちっぽい感じじゃない？みんな。何何何？生贄？何かしらの生贄ですか？王への生贄的な感じ？ 5 人も殺されてるんだけど。しかもなんかいろんな国よね。なんかチャイナっぽい感じもあれば、この辺はエジプトとかかな。え、怖い怖い。この辺洋風な感じやし。なんなんやろ？なんか各国の姫が殺されとるとかそんな感じ？なんかこの古代の遺跡でとんでもないことがあったのね。あの手前で骨になっとった人たちは一体何なんやろう。姫を守ろうとしていた人たちかな。ん、なんか菊の花か、赤い何かがあると思ったら、あと行けてない家とかは、あ、なんかこっちの、こっちから行くんじゃないかな、向こう側からか。地形すごいね。あ、てかあれなんや、笹の葉大量に買ったらこういう感じにできるんやね。ほうほう、あの地は一体何やったんやろ。あの地とあっこから覗いてる人は、こっ
っちからかな。なんか全然違う場所通りよるかもしれんけど、もしかしたら。あ、こっち側。ほうほう。列車でこっちの方に来れるわけね。ほら、なんか定期的にこういうガザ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 みたいな感じのがあるんよね。あ、なんかこっちの方に。何そこ。あ、果樹園とかかな。え、ソーセージ、ここも。肉。農場。なんかすごい、肉って書いてある。え、なになになに。なんかね、外だけ見たら平和な農場って感じやけど。かわいいなぁ。かわいいなぁ。いいね、鳥たち。かわいい、かわいい。あ、これもしかして馬ってことなんかな。ふんふんふん。これは誰か、住人の家っぽい感じよね、多分。へぇー。あ、こういう感じで、なんか一つの家の中の施設みたいな感じに見えるんか、外から見たら。へぇー、面白い使い方、建て方。ん？もうなんかね、平和な感じに見えるけど、あそこに斧が、あ、でも木こりとかって感じやったら、そうか。あ、すごい。蜂の模型が。はい、それじゃあお邪魔します。お、中も平和な感じよ。かわいい。いっぱい鳥がいる。あ、ここは鳥小屋ってことかな。まあ、なんでこんな網があるんやろ。ん？このお風呂は一体。ちょっと待って、左の部屋へ。ん？これなんか、え？めっちゃ血出てない？これ多分このかかしは農家の人ってことよね。農家の人に見立てとるってことよね。え、なんか血出てるよ。どういう状態？スイカの汁が出とるわけじゃないよね、別に。ね。なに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 、何が起きたの？ここで。そして、あ、下これなんかちょっとぬかるんどる感じなんや。ペチャペチャいるのなんかと思った。はい、奥の部屋へ。へえ、奥めっちゃゴキブリ。お、え、え、人よね。めっちゃなんかペットの餌みたいなの置いてあるけど、ペットの餌と水みたいな。飼われてったの？しかも多分死んでからめっちゃ経ってんじゃない？ゴキブリとムカデがいるんだけど。あ、校長。まあ、最終的には肉をそぎ落とされたってことよね。え、なんか、めっちゃいっぱい靴ない？これだけの人が殺されたってこと？え、てか、あれ棚の一番上にも靴があるんやけどさ、あれはあそこにも置けるってこと？空いてるスペースに物が置けるってこと？え、すごい、知らんかった。これ確実に、4人の女の人は犠牲になっとるよね。え、めっちゃやん。さあ、そしてなんか真ん中の一匹黒いね、この子だけ。はい、それじゃあちょっと右の部屋へ。あ、肉がここで出されている肉は、でも一応なんか周り動物の骨がかけてあるけど、どうなの、これはちゃんと動物の肉なんすか、それともさっきの部屋で見た人たちなんすか。その辺がちょっと怖いところよね。何、いっぱいパンフレットあるやん。雑誌かな。この子一匹だけじゃなかった。こっちにも黒い子おった。さっき入っていく瞬間に見えた。はい、そして2階へ。おー、めっちゃなんか煙。何これ。ん？これって、こういう感じの床があるってこと？それとも、え、なに？この煙どこから出てるの？こういう床なんかの？え？よくわからんけど、すごい不思議な感じ。この部屋の肉は、人か？さっきの部屋は多分、普通に動物かな？
この部屋はちょっとどうなんかわからんね。なんか一応ポリバケツみたいなのいっぱいあるし、段ボールも大量にあるんだけどどうなんでしょうか。何あれ、巻き背負うことができるん。へえ、なんかいいね、かわいいね。かわいいっていうのもあれやけど。はい、そして地下へ。ゴミ袋と、周りなんか、ワニおるくない？え？ワニの餌？人か？多分この中人肉が詰められとって、ワニの餌ってことよね。びっくりした、ワニが一瞬動いたように見えた。気のせいか。ここから、はーい、餌の時間だよー、みたいな、恐ろしい。恐ろしい。すげえなー。さあ、そして、ほんと？ここが、私が、違うね。まだ奥に一軒あるんよね。今のところ、全部行ってる家。一軒、二軒、三、あ、あと一軒ってことか。一番奥。あれ？ここは、行けないっぽい。こっちからか。ってことは、この線路を辿っていけばいいっていうことだね。なんかめっちゃ黄金が積まれてあるんだけど、何ここ。立ち入り禁止よ、立ち入り禁止。この先なんか洞窟みたいになったのかな。線路ってもしかしてこれなんか洞窟とかに入っていくってこと。お、何これ。え、カラス。一瞬悪の組織のマークか何かかと思った。すごーい、渡っていける。なんかちょっと噛みつきガメおるけど、すごいすごい、いいね。ぴょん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 。あ、お墓や。これはもともとお花が乗ってるの、上に。ね、めっちゃカラスおることない。これはめっちゃ不気味な感じ。ここは洋風なお墓やね。そしてここにもお墓。そしてこれが最後のお家ということね。黒いバラに囲まれた家。お邪魔します。魔女みたいなのおるんかな。あれ、綺麗、結婚式場やった。ん、何何、別に特に。うん、普通に教会やね。待って、左の部屋へ。ここで何か読み物をしていた人が。暗いっすね。これつけても暗かったわ。なんなんやろ。白いバラが一つ。なんかこういうのってたまにさ、花言葉とか関係してる時あるけど、いまいち花言葉を知らないんだ私。普通にここの白いバラと合わせただけかな。はい、そして奥の部屋へ。え、なんか牢屋があるんですが、ここの人たちは人を閉じ込めたがるね。え、なに、なんか、なんかノコギリとかいろいろあるよ。そしてこれは聖書かな。ここに誰かを閉じ込めて何か読んでるの。なんだなんだ、誰が監禁されてるんだ。教会やし、なんか悪いことした人が懺悔のためにあそこに閉じ込められるとか。そして右の部屋は何か回転したらありそうな感じがしません。お、なんなんやろここ。なんか手紙を書く場所が、なんで椅子ここにあるんやろ。なんか微妙な位置にない？面会か何か？違う？え？違うかな？なんかこの真ん中の部分にさ、こっち机と椅子があって、向こうにもなんか椅子があったやん。
鉄格子みたいな感じじゃない？これ違うのかな？囚人じゃないやろうけど。はい、そして2階へ。なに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 、急激になんか悪魔召喚されそうな感じになった。絶対そうよね、黒魔術的な何かよね。ほら魔法陣あるし、この儀式のためにカラスの犠牲が必要やったんかな。そして何か人も。怖いけどピンクのキャンドルかわいい。あ、ピンクのキャンドル、これあれかな、結婚式のやつかな。これ何、ろうそく下の方になんかハーブみたいなのついてるやん、おしゃれ。そういうことじゃない。何を呼び出すんやろう、悪魔かな。なんかカラス、そういうイメージやもんね。ちょっと怖い感じのイメージ。そして地下へ。ん、地下には4つのお墓。これは人のお墓ということか。これ何の頭。そして大量のゴキブリとムカデ。びっくりした。花にびっくりした。なんでこんな壁はちょっと飾られてるの、花で。クモの巣とか張ってるけども。これはなんかちっちゃい骨が、化石が置いてあるけど、あれは何なんやろ。そしてこれは誰のお墓ですか。儀式で犠牲になった人がおるってことかな。それとも奥の部屋で監禁されて死んだ人がおるってことか。とりあえず多分一般的な人はここの部分しか知らんっていうことなんやろうね。そしてこの教会の闇的なものが、でも外めっちゃ闇だらけやったけどね。ここにたどり着くまでに多分普通の人はおかしいとは思うやろうけど。普通の教会と思ってはこんやろうけど、謎の黒魔術的な儀式が行われている。ん、待って、あ、なんか右を、あれや、カモやった。カモやったわ、普通に。ここの奥、誰か死んだ人がおるとかかな。普通にそういうことじゃないんかな。そして、あ、ここはキャンプ場なんやね。なるほどなるほど。やっぱ色ごとにこうやって花分けた方が綺麗だな。まあ、そりゃそうなんやけど。うびっくりした、雲。めっちゃびっくりした。そうやね。確かに、ここにも、そういう使い方があるのか。模型。まあ、常にそこに虫がおるような感じにできるもんね。うわ、びっくりした。いちいち模型にビビるっていう。すごーい。島ね、全体的にすごい綺麗な感じやし、家の中はめちゃくちゃホラーで凝っててやばいっすね。やばいっすね。どこから出ればいいかがわからんかった一瞬。ほい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。なんかこう、それぞれの家の中でどんな怖いことが起こっとるんかっていうのをね、想像したらめちゃくちゃ恐ろしいんですが、ポップな感じなのがまたさらにね。